なんと、ナッパ達也、そして、佐藤剛君がですね、親父ファイト、試合を決まりました。で、このエキシビションマッチも、ぜひ、お楽しみください。マジっすか。まあ、ナッパさんも、そろそろ年なんで、体に気をつけて、今度はですね、ぜひ、KO で勝ってほしいなと思います。ぜひ、頑張ってください。あざーす、頑張ります。ナッパ達也 VS 佐藤剛ポンの試合が行われます。さあ、この試合の展望を、解説の今井俊太郎さんに聞きたいと思います。さあ、今日の、ナッパ達也対私ですけど、佐藤剛ポンの試合、本人目の前にして言いにくいんですけど、期待のない、意見をお願いします。はい、ナッパ達也選手、ドラゴンボールのスーパーサイヤ人ということで、とってもですね、もう人間とは人間離れしたんですね。パンチ力とスピードで圧倒していただきたいと思うとは、個人的にすごい期待です。頑張ります。はい、期待します。あと佐藤剛君にも一言なんかお願いします。はい、佐藤さんはですね、とても、アマチュアでボックスをやったということで、正統派な形で、ナッパ達也選手はスーパータイルということで、うまい具合にこう相手のパワフルな攻撃を受けて、ぜひどちらも検討していただきたいなと思ってます。はい、正統派対むちゃくちゃ、はい、頑張ります。
ナッパです。試合を見ていただけたでしょうか。実は今日の今日まで対戦相手は強いポンだと聞いてたんですが、直前になって相手が、富雄さんという、元親父ファイトのチャンピオンということを聞かされました。半端なく強かったです。試合の途中何面か意識が飛びそうになりましたけど、もうただただ KO だけはされたくないと思って踏ん張りました。もう練習が足りないのがよく分かりました。もっともっと精進します。頑張ります。